間で顔を出しました。吉井ディフェンスラインの背後へ、園田後方から来るボールうまくコントロールしました。前線には中山が待っている。園田仕掛ける。園田がゴール前へヘディング。50分先制鹿児島ユナイテッド FC。 決めたのは38番の中原修斗。中原はいわゆるセントラルミッドフィルダー、ボランチの選手、2列目からの飛び出しが効きました。2位鹿児島ユナイテッド、均衡を破る後半の立ち上がりの先制劇。フリーになりました38番。2列目から飛び出したことによってマークがつききれませんでした。いやー、いいゴール、素晴らしいゴールです。